灰殻系かご。え、なんかさ、なんかさ、めっちゃ巨人みたいなおらん、あっこ。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。ってことで、早速、旅立ちますか。今回の島はね、和風スポットとか、レトロスポットが見どころらしくって、和風エリアはね、結構夜に映えるらしいよ。お出かけします。さあ、来た。アテンションプリーズ。陶器は間もなく厳島に到着いたします。座席の背もたれを元の位置に戻して、シートベルトをしっかりとお締めください。現地の時刻は午後8時26分。天気は晴れ。気温はそれなりでございます。広場に。陶器は間もなく着水いたします。島に到着。かわいい小人が出迎えてくれている。え、これはプレゼントなのだろうか。受け取ってよろしいのかしら。いただきますね。一旦全部拾って。何プレゼント用意してくれてるとか。しかもカラフル。カラフル嬉しい。貝殻ポシェット。あ、格好を用意してくれてるということ。なるほど、この格好でっていうこと。お、ぽいねぽいね。大きなリボンに、あ、かわいい頭上にひまわりのワンピース、そしてビーチサンダル、そして貝殻ポシェット。え、大きなリボンめっちゃかわいい。え、てかあれやん、お揃いじゃない。お揃いや、かわいい、超かわいくないこれ。え、めっちゃかわいいんですけど。イエーイ。え、てか流れ星流れてる。え、めっちゃいいやん。ってことで、ちょっと私は回ってきましょう。ホタケキがいるね。なんだあれは。ちょっと待って。人の島に行ったらやっぱりね、浜辺も気になるよね。浜辺も気になるよね。誰だっけ、タンタンだっけ。ひょっとしてお客さんかな。はじめまして。ふんふん、あゆなちゃんって言うんだ。超いい名前じゃん。あたいはタンタン。他の島の人と知り合えて嬉しいよ。わお。自分の島と同じ子とちょっと出会えて、お、すごい、浜辺で結婚式や、めっちゃいいやん。え、超良くないねえ。ちゃんとドレスにタキシードに。見て、向こう側ね、ちゃんと神父様もおるんよ。そして、誓いの指輪。良き。超良き。あ、こっちではちゃんと食事も。ほうほう。これ、お色直し用的な感じかな。浜辺での結婚式めっちゃいいやん。なんか、海外とかでよく見る気がする。自分が行ったわけじゃないけど。自分が行ったわけ、あ、この辺も全部まだ会場続いとん。すげえ。あ、で、ここなんかちょっと。コーヒーが飲めるような。あ、すごいね。何、どこから曲聞こえてきよこれ。なんか、あ、あれか。下にレコードがあった。近づいたらちゃんと聞こえる感じね。何あれ。keep out。サメ？サメが出るんですか？何これ。え？何これ。何の骨？え、めっちゃ巨大なんやけど、何あれ。え、なんかこっち側にもあるね。こっちにはなんか、恐竜の卵みたいなのもあるけど。え？プテラノドンみたいな感じかな、こっちは。ね、こっち何の骨？鹿？トナカイ？なんかめっちゃ巨大ですごい不気味。ねえ、びっくり。あ、そしてこっちが、え、面白いね。ここぴょんぴょん渡っていく感じか。モアイ像。は、このね、この飛んでいく感じ私めっちゃ好きなんやけど。なんか至るところにさ、化石が置いてあるんね。すげえ。あ、そして、いいね、桜の花を散らしながらこっちに来る。あ、露天風呂？めっちゃいいやん。これもしかしてさ、温泉、このお湯の色みたいな何種類かあるんかな？いいね、なんかそれぞれに効能が。効能が違うって感じ。ほら、こっちなんか透明やけど、こっちちょっとね、オレンジっぽい感じやもんね。
いいね。流れ星とか眺めながら温泉に。よき。よきよき。あ、こっち見て、流しそうめん食べれるよ。私、流しそうめんって食べたことないんやけどさ。楽しそうよね、なんかみんなでワイワイと。夢じゃないけんね、お花を散らさないように頑張ってるんだ、私。褒めて。ここが博物館。あ、いいね、なんかこういう、ちょっとなんか、奥まったところというか、うっそうとしたところに、ひっそりと博物館が、みたいな。あ、それでいっぱい化石とかがあるってことか。なるほどね。そういうなんか、入り口にたどり着くまでの演出とかすごい。ね。よき。流れ星が流れる音。あ、ここは、ここがお家なんだろうか。ね、流れ星、ちょいちょい流れる。お邪魔します。おー、和風な感じ。いいね、いいね。全体的に和風なんかな。このぬいぐるみは？え、なんかさ、母からのさ、ぬいぐるみ？もしかして人によって違うってこと？なんかこんな感じのぬいぐるみじゃなかった？なんか私のとこ犬っぽい感じやったけど、ここはライオン？なんかそういうのも違いがあるんや。面白い。この手作りの王冠こんな感じで飾られるんやね。かわいい、なんか。全体的に素朴な感じでいいね。あ、そしてここにも。なんかそれぞれにさ、あったような感じの作業台も置けるけんいいよね。何種類か作業台があるってめっちゃいい気がする。やっぱ家の中によって雰囲気とか全然違うし。私何やっけ？キュートの作業台やっけ？なんか可愛い感じの作業台が欲しいんやけど。あ、いいね。こないだなんか狛犬のレシピをね、ゲットしたんよね。これ何のマークなんやろ？何か意味のあるマークなんかな？びっくりした、通れんのかと思った一瞬。あー、いいね、こういうの。あ、なんかめっちゃいい。田舎の風景って感じ。洗濯物の感じとか。ねえ、よき、こういうところでくつろぐの。あー、なんかめっちゃいい。この景色好き。電信柱とかさ。あ、でもなんかちょっと高い位置にさ、いろいろと洗濯物があったりとか。あー、いいっすね。あ、この辺や、このレトロな感じ。ゴジラ。ゴジラ。あ、あれなんや。自販機の上にも物が飾れるんやね。とりあえず、空いたスペースには全部物が飾れるってことなんかな。室外機の感じもものすごくいいな。あ、で、こういうね、道端にさ、猫じゃらしがあるみたいな。めっちゃ、いいな。そう、あえて残すのいいよね。へぇー。あ、で、やっぱ店先に、タヌキの置物。かわいい。そう、あの花を置く場所をね、迷うんだな。こんな感じで綺麗に花をまとめておきたい。貝殻もあえて置いとくっていうのあるよね。なるほど。え、なにこれ？なんかこういうスペース。いいね。あ、ここなんかちょっとした、なんて言うんやっけ、プライベートビーチみたいな感じ？なんか生活空間みたいなのあったけど。そしてここが、なんかレトロな商店街って感じかな。フルーツジュース。いいよね、こういうなんか、昔の看板みたいなの見よって楽しいんやけど。あ、タバコ。よき。これはバス停みたいな感じで置いとるってことかな。あ、上上がれるやん。すごい、上ちゃんと上がれる。あ、で、上に、エイブルシスターズとかあるんや。へぇー。これは、売り物の着物っていうか浴衣がここに置かれてるってことかな。あ、いいね。リアルやね。ゴミ置き場。雑草もきっちり生えていて。ん？ここは、あれじゃないの？タンタンの家じゃないんかな？庭に、パンダもおるし。でもなんかハムスケが飾られとる。ハムスケの写真。
みんななんか滝とかの使い方うまいよね。いいなあ。こういうなんか木のリースみたいなのもあるんやね。こういう一人一人の家の庭をさ、ちゃんと作っていく感じ、私もそうしたいんよ。そうしたいんやけどね、まずは私が計算何もせずにポンポンポンって適当に家を置いていってしまったせいで、家の位置をずらすのにもお金がかかるというね。微妙に後ろの方行っとったり、モニカおるやん。見てこれ、庭でピアノ、てか庭に滝がある。めっちゃおしゃれやん。絶対お金持ちやね。これツンドラさんじゃない？違うかな？やっほー。はじめましてなの。はじめましてになるんや。じゃあもうなんか別人ってこと？あれかな？こう、一人しかおらんと思い込んどったけど、モニカ族とかなんかそういう、そういう、モニカっていう種類の動物なんかな。あ、はじめまして。他の島からのお客さんだね。あたいはモニカっていうの。この島のアイドルになる予定のあたいが代表で言わせてもらうけど、美しま、楽しんでってね。あやなちゃんか。どうぞよろしく。よかったらあたいでも仲良くしてよ。大好き。口癖、かわいい。そうなんや。夢見ではさ、だって、普通に知り合いって感じやったやん。現実なのに知り合いではない。なんか不思議な感じやね。ここはなんか庶民的な。でもちゃんと一人一人に庭作っとる。すごい。いいなぁ。やっぱね、外作り込めるってなったらみんな庭ちゃんとするよね。しちゃうよね。え、これめっちゃ可愛いんやけど。これは上にクッションを乗せとるとかじゃなくって、元からこういうクッション付きのベッドがちゃんとあるってこと？めっちゃ可愛いんやけど。あ、そしてちゃんと一人一人に、プレートとか、レースとかあるんやね、扉。すごーい。かわいい。お、なんかこのちょっと奥まった感じ。ここにも家が。いいね。こういう、こういうなんか、木に囲まれた小道を通って。あ、そうそう、こんな感じ、こんな感じ。こんな感じのぬいぐるみ。なんか色、また違う気がするけど、こういうのをね、もらったんよね、母から。あ、これ、犬小屋と犬ってこと？かわいい。確かに、犬の置物、今回もないみたいやけんね。そっか、それを、かわいいな、そういう見立て。あ、そしてこれさ、これ、私前にね、他の人の島にいた時に、もらったプレゼントの中にこれがあったんやけど、これね、星のかけらじゃなかった。全然普通になんかそういうライトやった。家具やったわ。あるんやね、そういうのが。え、見た目似すぎじゃない？まあ大きさは全然違うけども。はい、ってことでお邪魔します。お。なにこれ、うさぎを飼ってるってこと？うさぎを飼ってるってこと？でもなんか猫セットって感じやけど。やっぱ、なんか今回さ、この、猫飼育セットめっちゃがっつり揃っとるよね。私もなんかそういうスペースあるけど、でもなんかがっつり揃っとるけん、全部こう、リアルに飼っとる感じ出せるけんさ、楽しいよね。良きだと思う。私もこの壁掛けテレビが欲しい。ね、なんか上に、歯車みたいなのあるんやけど、あれ何？時計とかではないんやね。普通に歯車だけ？何が機能、何が起動しているんだろうか。あ、すごいね。あ、そっかそっか。これ棚真ん中の部分開いとるけん、真ん中の部分にこうやって置けるんや。なんかちゃんと使えるんやね。なるほどなるほど。そっか、いいな、そういうの。いろいろと上に乗せれるようなものも多いけん。楽しいな。お、和室。あ、ここは子供部屋？和室の子供部屋、素朴でいいね。あ、でも子供部屋じゃないんかな？一応おもちゃはあるけど、リビングって感じ？リビングというか、まあ、おばあちゃんと子供が一緒におるみたいな感じなんかな？え、なにこれ？ね、これなに？え、ラジオじゃなくて。この下の、これは？どれが見る部分？この青いやつか。これ貝？なんなんやろ。
一瞬ウツボかなんかかと思ってビビってしまった。はい、そして奥の部屋へ。お、奥はなんかまた全然雰囲気が違うね。綺麗。これ虫捕り大会でもらえるやつかな。なんか私ね、こんな感じのやつを前にもらった気がするんやけど、でもこんなパステルチックじゃなかったというか、もっとなんか気持ち悪い感じやったんやけど、それもなんか色あったりする？違うかもしれんけど。あ、ここに絵皿飾っとる。かわいい。ここトイレやね。あ、なにこれ。トイレのこんなセットもあるん。トイレットペーパーまであるやん。トイレットペーパーにブラシに、すっぽん。すっぽんって言うんかな。なんて言うんやろ。細かいセットが増えたよね。そういうのすごい、リアルさを追求できて楽しい。あれだよね、バスローブ飾ったら、バスローブあっちか。バスタオル飾ったらこんな感じになるんや。なんかおしゃれ。なんか色味が全体的におしゃれやね。シックな感じがする、ここ。クールや、クール。はい、そして、右側の部屋へ。お、こっちは？キッチン？おー。カントリーな感じやね。え、このウェルカムのやつさ、他の人の島にもあったけど、やっぱこういうのあるんやね。なんだ、どこにあるんだ？ローランのとこではないってことか。たぬき商店？この床めっちゃおしゃれじゃない？超おしゃれじゃない？なんか。いいな。私こういうセンス全然ないんやけど、何みんな。なんかリアルに作ってもさ、私と全く違うよね。リアルに作ってもおしゃれなのは一体何なんだろうか。あ、これちゃんと上に置けるんやね。この食器。洗って、乾かしてくやつ。キッチン周りのアイテムもめっちゃいっぱいあるけんさ、なんかどれを飾ろうかっていうのすごい迷うんよね。ありすぎて。びっくりした。一瞬ホラーかと思った。違うよね。これ静かな空間で、就寝すると。落ち着くんかな。オルゴールみたいな流れよるし。こういうのおしゃれよね、ビューロとか。この辺は書斎兼寝室って感じ。寝る前にここでテレビも楽しんで、お金持ちなんだろうな、きっと。あれ何？鹿の頭か何か？牛？なんかよくわからん感じの、木でできとるよね。テレビの上にあるやつ。はい、そして地下へ。お！地下はおしゃれなバーですか？なるほど。ちょっと、マスター細すぎるけど大丈夫？あ、コーヒー？カフェかな？なるほど、なるほど。てか、この壁もおしゃれだな。めっちゃおしゃれだな。あ、これもしかしてパネル？ねえ、これ。パネルかなんかを、マイルドでしとんか。おしゃれい。めっちゃいいね。こういう席もあって。かっこいい。いいなぁ。いいなぁ、こういうの。みんなこう、集める家具、めちゃくちゃおしゃれやね。なんかバーの看板みたいなのあるけど、なんやろうと思ったら、地下がそうやったんやね。ん？こっちは？公園や、公園。私も公園とか作っとるけど、やっぱり、みんな作りたくなるよね、公園。よきよき。あ、そっか、公園に、ブランコ。ブランコなんか、あれか、マミーさんの家のとこにあったんか、私のは。お、うわ、びっくりした。何が起きたかと思った。あ、なるほど、この辺のは星のかけらなんやね。これが星のかけらで、あれは家具と。なるほど。ここなんか座っとったらめっちゃおしゃれじゃない？ほら、いい感じ。ほら、今だ。今だ、流れ星よ、落ちてこい。おー、めっちゃいいやん。絵になるー。
ね、超いいね。え？ここでなんか、塩かきためたりとかするんかな？めっちゃおしゃれなんやけど。そういうおしゃれな趣味が、素敵すぎる。ね、いいね。なんかそういう、おしゃれ空間みたいなのをね、遊び心で作ってるのもいいよね。お、なるほど。ああいう感じでなんか、ああいう場所に井戸を作るのね。うん、うん、うん。そう、井戸とかもね、置きたいなと思いつつ、どういう場所に井戸を置けばいいんかがね、全くちょっと、わからんくって結局置いていないという。どこから降りられるのでしたっけ？どこから降りられるのでしたっけ？いやでもなんかね、モニカ、はじめましてなのがちょっとショッキングな。マールちゃんじゃない？はじめましての方ですよね。私、マールと申します。アイラさんとおっしゃるんですか？素敵なお名前ですね。福島にいらっしゃった時は、こんな風にお話してくださると嬉しいです。大好き。大好きが流行なの？この島では。あれ？見たことない子がいる。もしかしておしっこし、おしっこし。お引っ越ししてきたの？なんでよ、その島から遊びに来たアイラくんって言うんだね。僕は富だよ。あ、男の子か女の子かちょっと判断つかんかったけど、男の子だよね。自慢の厳島を思いっきり楽しんでいってね。大好き。みんなから大好きと言ってもらえる島。良き。あ、ここ何？海の家みたいな感じかな。めっちゃなんかマリンスーツ売りよんやけど。え、売りよるってことでいいよね、これは。お、いいね。そう、やっぱ筋肉自慢の子とかはね、こう、庭にスポーツ系のものをいっぱい置いてあげたりとかしたいよね。え、床にギターを置けるんや。なんか超オシャレなんやけど。あ、いいね。サーフボードこんだけ並べたらめっちゃなんか、圧巻な感じ。びっくりした。クワガタおった。あ、なるほど。あれか。やっぱ海とかね、着替える場所もあるよね。なるほど、なるほど。なんか、砂浜に直接ギターを置いてるのめっちゃかっこいいな。あ、すごーい！見て、この、ちゃんとした、釣りの空間。え、めっちゃいいやん。え、これは？下にラグ敷けるん。ここの部分にはラグが敷けるの？ラグじゃないんかな？ラグ、室内以外にも敷けるん。なんかすごい。ね。敷こうと思って試験買ったのがショックやったんやけど。あれはいつか敷けるようになるんかなーとか思い言った。こういう感じの場所もいいなって思うよね。こういうなんか、ちょっとしたため池みたいなの。おー、いいね。あ、こういうアーチもあるんやね。貝殻の。貝殻系家具。え、なんかさ、なんかさ、めっちゃ巨人みたいなのおらん、ここ。え、てか、おしゃれ、ヤシの実ジュース。いいね。うわ、これや。これや、なるほど。え、めっちゃでかいね。美術、え、こんなでかいん。え、やばくない？でかすぎじゃない？で、海辺でこういうね。おしゃれー！なるほど。このマークか。このマークやんね。旗にあったやつ。え、これは？マイレザじゃなくって、元からこのマークついてるってこと？それをマイレザで書いたってこと？いいな、この海辺の。ビーチのカフェ。いいな。そういう施設めっちゃいいな。ねえ、なんでみんなの島さ、ヤシの木に虫つきよん？私の島全く虫つかんねえけど、え、何が違うの？何？びっくりした。ゴライアスやな、今の。え、ゴライアスじゃない、今の。違う？ねえ、え、なんか条件あるの？全然わからないんだが。待って、他に行ってない場所。もう全部行ったかな？あ、もうぐるっと一周した、ぽい。え？下？あの真ん中のでっかい部分行ったっけ？ちょっと待って。通れんのかと思った一瞬。あ、キャンプ場や。この辺来てない。広いね、キャンプ場。まあ、狭いキャンプ場とかリアルにないか。ね、確かにそれはないか。誰か訪ねてきとるやん。こういうの人のところも入っていけるんかな。
あ、びっくりした。なんかと思った、あの蝶。マルフォ？お邪魔します。入れた。おお、なるほど。誰やったっけ、この子。やっほー。ジャスミンや。この島にはよくいらっしゃるんですか？来たくなっちゃうのもわかります。いいところですよね。ちゃ。かわいい。ドーナツ食べてるのがまたかわいい。いいな、うちへんもちょっともっとかわいい子。来て。音楽もまた良かったぞ。ん？なんか上に。めっちゃ巨大なものない？気のせいかな。気のせいかしら。あ、スイカがなっとる。畑があるやん、畑。あ、なるほど。あっち側か。あの上に。この先家やったよね。ってことは、この家は行った。んで、なんかこの奥にさ、行けるところがなんか。あ、上に上がってないんか。ここや、ここ。なんて書いとん、これ。わからね。多分、果樹園。多分、果樹園。いいね。梨に、さくらんぼに、りんご。びっくりしたー。お、そして、かかしが。あ、ここもちょっとした広場みたいになっとんやね。あ、で、なるほど、ここで。斧って外に置いたらこんな感じになるん。見て、これなんか、開けかけの段ボールみたいなのもあるやん。中なんか入っとるよ。本？そのやつは持ってないな。もしかして普通の段ボールで開けることができるとかそういうこと？なんかな。うわぁ、こっちにもなんかいろいろと。ここはなんだ？採掘場みたいな感じ？え、かわいい！この給水ポットめっちゃかわいくない？チェック柄。え、これはマイレザってこと？めっちゃ可愛いんやけど。そんな、びっくりした。尻尾が動いたように見えた。焦るー。超焦るー。なんかあっちにも空間があるね。あ、でもあっこはなんか封鎖空間みたいな感じ？そういえばなんか扉みたいなのについてるとこあったね。あ、この上なんか遊園地みたいなのある。すごい。あ、こっから上がれるんやね。見て見て見て、テーマパークや、テーマパーク。あ、こうやって色々変えれるんやね、色も。自販機。あ、中に入っとる飲み物も違うやん。ほらほらほら。なんか右側はさ、お茶とか、お茶率が高いような気がするけど。左側はなんかジュースいっぱいあるね。ほらほら、え、めっちゃいいね。そう、こういうね、コーヒーカップとかもあるけど、使い道がいまいちって感じだったよね。どこに置くよっていう。あ、こういうのいい。え、こういう柵あった？私がゲットしてないだけかな。ね、なんかこれめっちゃ絵になる。すごい絵になる。え、いいな、いいな。あ、そして灯台。なるほど、こういうところに。これはコーヒーカップから音が鳴りよるってこと？置いたら音が鳴るんや。へえ、かわいい。めっちゃかわいい。この空間があれかな？あ、やね。この空間が果樹園みたいな感じや。こっち側は、あ、こっち側は博物館やね。なんかあれやね。島全体がこうやってできるようになったら、もうなんか、隅々まで行きたくなるけんさ、めっちゃなんか、どう行っていいかよくわからんくなってくるよね。こっちは行ったっけみたいな、めっちゃなんかなる。あとはもう、ここはキャンプ場やったよね。この奥にも何かがあるのか？え、違う、こっちは滝やんね。あ、で、あれがさっきの。もうなんかこんなに、結構な高低差があるな。なんか裏通れる。あ、この裏からなんか、入れた。あ、ここが見えとった井戸のところやね。で、こっちに行くと、こういうなんか隠し、
隠し通路みたいなの。この空間は。スロットマシン置いとるよ。なんなんやろ、この謎の空間。あ、見て、ここ、あれや。ここに常吉がやってくるんや。プライベートビーチ。あれかな、まあ、そういう外交戦をやってくる場所みたいな。そんな感じかな。いいね。なんかチラッとね、あの道見えとったんやけど、あの扉があるところ、どこから行くんかなってめっちゃ思いよったよね。なるほど、ああいう隠れ小道見つけれるのいい。お、見て、マンホールもこういう風にできるんや。ね、なんか現実でもこういうのめっちゃ流行っとるもんね。いいね、いいね。ああいうなんかご当地マンホール的なの。ちょっと通らせて。押すことができない。通らせて。なんなの、意地悪なの。ほい、ということで、じゃあね、今回は、この辺で、終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。なんかやっぱり、レトロなところとかめっちゃテンション上がるね。いいね。ああいう時代を生きたことはないけど、なんかテンション上がる。わかる。